三宮駅近くまで来ました。素晴らしい建築ですよね。あのピロティでね、神戸国際会館、ショッピングセンターではないですね。これが三宮、神戸で一番ね、あ、これ新しいビル街です。ビルの開発が進んでるようですね。鉄骨道、超高層がまだまだ上に上がりますね。でちょうどね、雨でね、辛かったんですが、アーケード街見つけたんで、ここをちょっと撮ってみましょう。神戸のアーケード街、天井は高いですね、すごく。湯沢屋、これ蒲田の発祥のお店、細い、通路は細いですよね。ただ天井だけは高い。で、プレスさん、トアロードというところちょっとね、今日に進んでます。ただ雨音がすごい激しく聞こえる。はい、アーケード街の交差点、ああ、こっち行ってみよう。しかもアーケード街の中に上空通路みたいなのがあります。三宮駅上空通路、交差点。ああ、ここはね、アーケード街でもね、人通りが多い。傘いらないっていいですね。ここは結構おしゃれなアーケードですよね。まあ、新しくないですけどね。献血ルームなんて。ワールドマスターズゲームというのがあるんですね。何の競技だろう。1年、あと1年、2021年5月からあるんですね。おお、巨大モニター、これはすごい。またそこもアーケード街の交差点ですね。サイゼリア、ああ、なんかアーケード街の中の横断通路みたいなのがね、上空にありますね。すごい、これはなかなかない。ほら、床面になんかね、ラプシロかなっていう、こう書いてますね。神戸百景、床になんか神戸の名物のものが埋め込まれてます。これはなんか、なんだろう、商店街で献血なんかも盛んなんですね。次あそこをアーケード出たところで右に曲がれば、その目的のトアロードというところに入ります。それはあの、居留地の、通りらしくてですね、いろんなその、明治当時のですね、洋館が使われてですね、それをちょっと見ていきます。アーケードを出ます。長いね、商店街でしたね。本当にね、立派。基礎筋じゃないです、何筋もあるんですね。あ、まだそちらもある。で、この通りがまっすぐ登っていくと緩い坂道なんですけど、トアロードというところですね、に当たります。あれは JR 線なのかな。信号を渡ってそこ、あ、やばいやばい、よいしょ、これもないね。ここの坂道を上がっていくと、その有名な観光の通りだそうです。間に合いそうですね。走らない、止められない。はい、観光バスもバンバン来ますね。